月まで動物の森。2月に釣れる魚、北半球編。タナゴ、オイカワ、フナ、ウグイ。鯉、ニシキゴイ、金魚、デメキン。ランチュウ、ドンコ、ブルーギル、イエローパーチ。ブラックバス、ワカサギ、イトウ、チョウザメ。クリオネ、フグ、アンチョビ、ラジ。スズキ、タイ、カレイ、ヒラメ。イカ、マグロ、カジキ、チョウチンアンコウ。リュウグウノツカイ、デメニギス、シーラカンス。今月もいっぱい魚釣ってね。続く。